トピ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 、すいません、あ、コメントでパトリックって言ってくれてます。あ、パトリック、ありがとうございます。ありがとうございます。あ、待って、リンヤ君見てくれリンヤ君見てくれすげえ見てくれ。ショーです。お、ケントさんも見てるね。お、結構すごい人数、我が友達も見てくれてますね。すごい人数、パトリックリンヤさんがパトリックって言ってくれてます。あ、どうだ、パトリック、どうも、パトリックです。よろしくお願いします。同じ部屋にいるとハウっちゃうらしいね、うん、音量ゼロにできないからな。リク声響いてる。じゃあちょっと部屋移動しよっか。俺別に行きます。しようしよう、待ちよう。じゃあ、あの、このこいつのドアップで言うください。ドアップでございます。ただいま、一生懸命部屋を移動してます。もうこの目ん玉で許してください。一生懸命移動してます。よいしょよいしょ、暑い、ここ暑い。近い、いや、そうでしょ、だってということで、この激地下の画角もですね、あと数秒で終わりますので、皆さんご安心くださいませ。はい、終わったー。終わったよ。はい、キャス配信無事終わって、次はこのインスタライブでございますけども、はい、はい、すごいっすね、やっぱり。最近さ、結構オカミさんとさ、はい、パトリック走ってるじゃん。はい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 。あれ、どんくらい走んの？階段自体、めちゃくちゃ長くて数えたことないんですけど、どれぐらい走るんだろう。でも、やっぱ階段めちゃくちゃ高いっすよ、走ってる距離多いんだ。はい、ダッシュが多いの？そうですね、ダッシュ10本ぐらいやってから、そこからサーキット系入れてきついっていう感じで、はい、やってますね。やだな、それ。いや、もう足きすぎて、もう終わった後足触れてますもんね、自分。プルプルしてます。みんな汗だくで上路でこうやってさ、気持ちよさそうな写真いつも上げてるじゃん。はい、本当は絶対しんどいんだろうなって思ってた。いや、もう終わったらもう解放されて、うわーってなって、水、自分で買ってきた水を浴びて、うん、気持ちよくなって、よし、すっきりしたって言って写真撮るんですけど、終わった後は安心があるんですけど、始まる前はもうちょっと憂鬱だよね。はい、そうなんですよね。そうだよ、やばいっす。はい、お、パトリックのインスタグラムフォローしたよっていう。あ、本当ですか、ありがとうございます。結構来てますね。嬉しい。さてさてさて、お、パトリックのプレゼント応募しました。あー、ありがとうございます。よいね。嬉しいです、嬉しいです、めちゃくちゃ。結構あれだね。はい、部活生とかの人も見てるから、そのランがきつい、わかる人多いね。ああ、もうありがたいですね、それも。なんか部活やってる子とかもやっぱ見てるんです、ね。でもパトリックも結構痩せたよね。痩せました、はい。顔がシュッ、そうです、顔がシュッとしましたね、だいぶ。ね。普段顔丸いんで。食欲旺盛すぎる。いや、ちょっと食いすぎっすね。ご飯大好きなんで。わかる。はい、なんかいわゆる太ると言われてる食べ物、いや、もう全部好き。
僕も好きっす。もう大好き。やばいっす。僕だから寿司とか行っても一人で40皿50皿ぐらい食いますもんね。マジで言ってんの？はい。やばっ。それぐらい食っちゃうんですよね。すげえな、マジで。はい。半端ないね。食えるときは食います。あ、俺の先輩もパトリック、はい、パトリックんと言ってるわ。本当ですか？うん、ぜひ教えてあげてく、あの、応援してあげてください。お願いします。あ、本当だ。あれ、いいんじゃない、その合法的にさ、大食いしたいときはさ、マーシャルアーツのさ、YouTuber アカウントで企画でさ、パトリックどこまで食えるか検証してみたみたいな企画やっちゃえばよくない？ああ、面白いって。それなら合法的に大食いできるから。あ、全然大丈夫っすね。やりたいっすね、それ。うわ、どんだけ食えるかやってみたいっす。だから自分ラーメンとかでも行った時に15分で替え玉8回したんすよ。マジで言ってんの？はい。やばっ。友達に、お前おかしいぞって言われて、えぐい。パトリック、お前はちょっとそれは違うって言われて、食いすぎって言われて。やばすぎ。やばいっす。俺、ラーメン最高、はいはい、替え玉6回。僕最高10回っす。やばすぎ。それはすごいな。はい。そのせいでデブになってしまう。胃袋ブラックホールだね。もう全然何でも食えるんで。いける。パト、それはやばいよって結構みんなビビってますね。それは食べないでしょっていう。面白いっすね。はい。ということで、大人がですね、目の前にいる大人が、もうインスタグラムも、こんな感じで大丈夫ですみたいな感じで言ってるんで。ああ、わかりました。すいません。そうそう、終わろうかなと思うんですけど。すいません。まあ、もし、引き続きパトリックやるのであれば、全然このままやり続けてもいいと思いますけども。わかりました。はい。ということで、はい、じゃあ。はい、リクさん、ありがとうございます。こちらこそ、ありがとうございます。ありがとうございました。じゃあね。おっす。おっす。